次の楽しい演奏会へご案内いたします。左手のドアが開きますので、次の劇場にお入りください。上演中はひな誘導灯を消灯しますが、非常の際は自動的に点灯いたします。それではミッキーの活躍ぶりをごゆっくりご覧ください。 僕は今皆さんがご覧になっているサウンドトラック。でも僕痩せっぽっちでかっこ悪いって、いつも陰でしか働かせてもらえないんです。そっちの方、本当はすごい才能あるのにな。ちょっとお見せしましょう。 意外と難しいんですよ。でも一番得意なのは音楽。僕の才能については、これくらいにして、素敵なショーが始まる前に僕の古い友達を紹介します。我らがエンターテイナーミッキーマウス。ミッキーと僕は同じ頃ショービジネスの世界に入ったんです。 僕の初めてのアニメ映画の主役が彼。その時の僕なんかはほんのちょい役、やることといったら簡単な音を出すことだけ。ところがミッキーは初めから主役なんです。というわけで、これが初めてミッキーが主演した時映画蒸気船ウィーリー。あれがミッキーのガールフレンドミニーマウス。 初めはそれほどの結びつきもなかったミッキーとサウンドですが、お互いのつながりが深まるにつれ、それはウォルト・ディズニーのトレードマークになったのです。お互いになくてはならない存在になったのですね。ミッキーの声が聞けるのもサウンドトラックのおかげです。実はこれウォルト・ディズニー本人の声なんですが、 ミッキーの声にぴったりですね。カラーアニメーションを最初に作ったのはウォルト・ディズニー・スタジオのミッキーとその仲間たちでした。ミッキーマウス、カラー、そしてサウンドの見事なコンビネーション。どうです？ ミッキーとドナルド・ダックが時代とともに変わってきたのがとってもよくお分かりになるでしょう。今やミッキーは本物のエンターテイナー。歌もダンスも抜群のうまさ。 決して会うたりしませんよ。大きなクジラや恐ろしいクマなど、ミッキーの冒険団の相手は実に様々。
でも OK。 ある時は怪物のような巨人とも戦いました。決してスタントマンなど使ったりしません。次々とこなす豊かな才能、ラブロマンスだってちゃんと熱演できるんですよ。ミッキーの素晴らしい演技力は初期の数多くの短編の中で培われていきました。そしてミッキーは待ちに待った彼の初めての長編映画で魔法使いの弟子を演じました。クラシック音楽をアニメーションで表現した全く新しい映像芸術、ファンタジアです。世界のエンターテイナーミッキーマウスの素敵なショーをお楽しみください。さらに大きく素晴らしくなったミッキーの新しい世界、ディズニー音楽のハイライトを指揮してミッキーマウスの登場です。
Yeah.
まじないはいつでもビビリバビリブン。サラがルーラはメンチコブルよ、ほら願い事考えるビビリバビリブン。サラがルーラメンチコブルビビリバビリブン。まじないはいつでもビビリバビリビビリバビリビビリバビリブン。この後も東京ディズニーランドで楽しいひとときをお過ごしください。